皆さんこんばんは、東京会社員です。おっさんのくしゃみ、今日すごく思ったこと、僕もね、これからあと数年のおじさんになっていくわけで、ちょっと反面教師的に僕も気をつけなきゃいけないなと思ったことと、ちょっと全おじさんたちにね、将来おじさんになる潜在的おじさんも含めてね、提案したいことがね、あったんで、ちょっとお話ししていきたいなと思うんですけど、今日朝ね、いつも通り、東京の有名な緑色のぐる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 回ってる電車にね、朝乗ってたわけですよ。で、いつも通り混んでたんで、僕は左手でつり革を持ちながら右手でスマホを見てたわけですね。で、もうほんと10センチぐらい目の前に、おじさん、乗ってたわけですよ。で、その人、白髪混じりで、結構髪ふさふさでしたけど、ちょっと小太り気味の、メガネはしてたかな。あんまり清潔感には気配りしてなさそうなおじさんがいたんですね。当然マスクはしてたんですけど、結構伸び伸びの布製のマスクっていうんですかね。もう何回使ったかわかんないみたいなマスクをしてて、で、結構そのマスクもね、もうガバガバなわけですよ。もうヨレヨレだし。だからもうあんまりマスクの意味をなしてないぐらい隙間が空いてしまってたものを顔に一応つけてるだけみたいな感じだったんですよ。でもう結構嫌な予感がしてたのが、鼻ぐすぐすもしてたんですよ。多分あれ花粉症なんですけど、もうずーっと鼻ぐしゅぐしゅさせて、うわマジかっていうのはちょっと心の中だったんですけど、でね、やっぱ案の定ね、もうやられたわけですね。もう今もうそれもわざとだろっていうぐらいの大きい音で、もうバッシューみたいなくしゃみを10センチの目の前でやられたわけです。マジかと、おっさんと、そのヨレヨレのマスクでそんなでかいくしゃみすんなと。もう食事中の方いたら申し訳ないんですけど、もうあえて言っちゃうと、ミスト状のね、もう何かがね、待ってるのが目に見えるわけです。もうおぞましい。もう周りに人いて、当然僕ももう朝からうわみたいな、もう激なえなわけですよ。で、その時思ったのが、おっさんのね、でなんであんなにも大きいのかっていう話ですよね。あれってもうあれですか、生態の問題なんですかね。明らかにでかいですよね。だってもうちっちゃい時みんな可愛いくしゃみしたのに、おっさんになるにつれてなぜかどんどん音が大きくなっていくって、もうあれはきっと何かあるんですよね。きっと体の変化が生態なのかな、ちょっとわかんないですけどね。しかもやけに重低音のくしゃみじゃないですか。なんていうんですか、短くて太い丸太にぶつかられるような感じの重低音、でかいくしゃみしますよね。なぜおじさんになるとああいうのぶとい音のくしゃみになってしまうのかっていうこともすごく朝思いましたね。で、ちょっと提案なんですけど、おじさんがくしゃみするときに、もうちょっと可愛くしてみたらいいんじゃないかなって思ったわけですよね。例えばクチュンとかパッシュンみたいなくしゃみに意識的にねすることによって、世間のおじさんのくしゃみに対する見方が変わってくるんじゃないかなと思ったわけですよ。例えばそのクチュンの方のくしゃみだったら、なんていうんですか、小鳥のさえずりではないですけどね、方法結局までいかなくとも若干ね、朝の風物詩みたいな感じで、あのおじさん今のクチュンのくしゃみしたなと、あ、おじさんだからくしゃみするのは仕方ないとして、だけど周りに気を使って口にしてくれたんだな、ありがとうおじさんっていう、周りもね若干幸せな気持ちになるわけですよ。気を使ったおじさんのくしゃみによって飛沫も飛ばないし、のぶとい音にぶつけられることもないし、おじさんが気使ったことが分かるから周りも幸せになるわけですよね。だからクチュンっていうくしゃみいいと思うんですよ。で、はたまたこのパシュの方のくしゃみですね。このパシュの方はよく言いますよね。絶対に音を出してはならないくしゃみ選手権をやってる JK、 彼女たちがよくやってるくしゃみってパシュみたいなくしゃみしてるじゃないですか。だからおじさんも JK に習ってパシュみたいなくしゃみすることによって、今おじさん JK 式のくしゃみしたな、いや周りに気を使ってくれてるんだな、あえてクチュンではなくパシュの JK の方のくしゃみを選んだんだな、可愛いなっていう風になるわけじゃないですか。だからね、おじさん、僕も当然これからおじさんになるんで、
将来的にはね、公共交通機関でくしゃみをしてしまうこともあると思うんですよ。だけどその時に可愛いくしゃみをねすることによって周りに気を使ってますよっていうことを示していきたいなと思います。クチュンパシュのくしゃみ、皆さん使っていきましょう。朝おじさんのくしゃみで思ったことでした。僕も反面教師にしていきたいと思います。おやすみなさい。